近年成日聽人講斷捨離，喺日本就有好多人特登去參加講座去學呢樣嘢，都有唔少女 fans 㗎。最紅嗰個達人就係響 Netflix 有執屋節目，由日本 hit 到歐美嘅近藤麻里惠。近藤麻里惠教人攞起件物件，如果唔再感到心動，就可以掉咗佢啦。但呢位專家山下英子就覺得，だからそのときめきからこう切り口にしたのはね素晴らしいなとは思うんだけど、残念ながらそれだけでは機能しない。ときめかないものをどうしていいかわからなくて悩んでる人は実に多いから。佢係邊個？佢就係第一位發明斷捨離呢個詞嘅人。你好，我係山下英子。山下英子大學嗰陣，透過學習瑜伽，參透放下執念嘅哲學。2009年處女作《斷捨離》一書爆紅，之後仲寫咗好多書，鼓勵大家喺日常生活應用斷捨離。呢3隻字已經係佢嘅註冊商標，唔係人人都可以用㗎。佢每日凌晨3點就起身寫作㗎啦，著作累積銷量超過400萬本。又成日做全國巡迴演講，場場都爆滿。其實斷捨離應該點做先啱呢？睇佢屋企又真係好整潔喎。基本的に断捨離は大好きでしてるんだけど、その後の吐いたり拭いたり、特に磨いたりするのが好きなんです。洗碗之後，連星盤嘅水珠佢都要即刻抹乾㗎。すごく気違いみたいな綺麗好きに見えるね。佢話清潔係個人興趣，唔係斷捨離嘅一個部分。而最多人搞錯嘅係以為斷捨離等於收納。だからこの食器棚見たら分かるでしょ。物を収めるためならどんどん棚板。佢話一味追求整齊，而將物品擺入一格格嘅收納盒，並唔係斷捨離。斷捨離係透過篩選物品嘅練習，去了解自己係咩人，呢一刻真正需要啲乜，最終改善心情同埋人生。断捨離の場合はこの空間を整えることによって自分自身を探求したり、あるいは自分自身をねぎらったりもてなしたりすることを自分自身でやるというね。好似佢保留嘅茶具咁啊，每件都會用到，好靚咁擺喺個櫃裏面，令自己睇見都開心。衣櫃都一樣，如果件衫而家唔着，諗住將來先着，就算有心動嘅感覺，都應該捨棄佢送俾人啦。佢話呢啲餐具都係招呼朋友食飯用嘅，老公都冇份㗎，因為佢同老公分開住已經6年啦，老公都要斷捨離。ご主人いいみたいですよ。結婚して40年以上経つから、なんかこう別に新婚さんではないので、もうお互いに離れて自由にしてるっていうのを満喫してると言ったらいいですね。佢話斷捨離可以應用到婚姻同朋友嘅關係，人同人嘅相處都要整理出自己嘅私人空間，連講嘢都要斷捨離。でこの言葉ももし無意識無自覚でこの残念な言葉を使ってるとしたら、その無意識無自覚自分の生活自分の人生を即係叫你唔好講冇建設性嘅廢話，例如好麻煩、好無聊、冇解。山下英子而家有10幾萬個登記會員，可以 email 收到佢嘅斷捨離資訊，更加可以俾錢睇網上教材。呢位原田千里就係山下英子嘅學生，上咗8個月嘅課堂之後，由服裝顧問轉行做斷捨離導師，已經6年啦。佢會上門去人屋企或者公司幫人斷捨離，亦都教人發展自己嘅收納方式。咁我睇睇收納有啲咩準則呢？そんな理屈はあまりなくって、パッと見た時にどこに何があるか分かることと、パッと見て美しいということ。佢嘅 tips 係要一個動作就拎到你要嘅嘢，所以佢嘅衣櫃裏面每個衣架都會保持距離。で取り出す時にもすぐに取り出してすぐに戻せる。按照櫃桶嘅闊度去接一件衫，咁樣擺就一目了然啦。呢條褲咁樣擺喺櫃面，好似鋪頭啲 display 咁啊。
で私は高級ブティックのようなクローゼットから自分が着る洋服を選んで着て出かけたいという思いでこういうクローゼットにしています。佢以前見平嘢就會買，買咗甚至冇着，啲衫多過而家10倍啊！斷捨離之後，買嘢精挑細選，就算買貴啲嘅衫，但係成日着都抵翻啦。鞋有13對，佢都嫌太多。佢話最緊要係 show 到件物件嘅魅力，將最有款式嘅鞋頭都擺向前。鞋踭靚嘅話就相反方向擺。杯碟都一定要分類放，例如唔好將一棟碗擺喺一棟碟上面，拎起嚟就會唔方便啦。同山下英子一樣，佢嘅餐具都擺到好似展品咁嘅喎。咁樣擺唔嘥位唔奢侈咩？確かに贅沢ですね。その贅沢を味わってるというか、その贅沢な感覚を自分自身にも与えたいなと思ってますね。嬉しいですよ。こう引き出し開けた時、わあ綺麗っていう、そのちょっとこうご機嫌になる感じが。蘋果動新聞已經正式進入會員訂閱制，如果你仲未登記，你就會見到註冊提示，立即免費登記，盡覽蘋果動新聞全部精彩內容。蘋果動新聞訂閱新世代，立即登記。